今回ご紹介するのはフェラーリ812スーパーファストです。外装色はロッソ70アンニで、フェラーリの情熱を象徴する鮮やかな赤が視線を引きつけます。内装にはネロが採用され、上質で引き締まったコックピットを演出します。車内には JBL スピーカーシステムが搭載されており、移動中も臨場感豊かなサウンドで彩られます。電動シートも備わり、体をしっかりと支えることで、長時間のドライブでも快適な座り心地を提供します。さらに、フロントサスペンションリフターにより、段差のある道でも車高を調整でき、ゆとりのある走行が可能です。この1台は、乗るたびに深い満足感と心躍る体験を与えてくれることでしょう。